どうもこんにちは、整体師のあきです。本日も動画をご覧いただき本当にありがとうございます。本日もですね、ちょっとお話をしていこうかなと思うんですけども、本日のお話はですね、私の個人的なお話になりますので、まあ個人的なお話あんまり聞きたくないなっていう方はですね、×ボタンを押して停止していただければと思います。あとはですね、でもやっぱちょっと聞いてみたいなって思っていただける場合はですね、ちゃんと聞いていただければなと思います。でまあ今日お話しするのは何かっていうと、もうやめますっていう、動画ですね。何をやめるのかっていうと、講師の仕事をやめようと思ってます。私ですね、整体のお仕事をさせていただいている傍ら、整体院の院長をやらせてもらっている傍ら、講師の仕事をさせていただいてました。はい、同業の先生に対してですね、技術だったり経営方法をお伝えするっていうところのですね、セミナー講師としてお仕事をさせていただいてて、でまあそこでお力にならせていただくってこともやってたんですけども、もう今月で辞めます。はい、まあなんで辞めるのかっていうと、楽しいんですよね。それがダメなんですよ。何かっていうと、結局その場所っていうのは、皆さんですね、病院とか整骨院とかで患者さん治したいですっていう気持ちがあって、で治療しているにもかかわらずに、でやっぱりその病院のルールとか整骨院のルールとか守れずに、自分の、技術を、やって患者さんを治すことはできる。でも患者さん治すことできるけども、病院とか整骨院のルール守らないから、同業の、同じ職場のスタッフだったり先生から嫌われてしまい、で辞めさせられてしまうというような人が、あ、だったらもう正しいことっていうのは何なのか、真実って何なのかっていうことを、この世の中の人に対して分かってもらいたいし、本物の治療を伝えたいって思いで、その整体の治療、自費での治療っていうのを、やるっていう人たちがいて、でその人たちが、毎月京都に集まるっていうことをやってるんですね。でそこの京都に集まるときに、僕はその講師としてね、いろいろお伝えさせていただくっていうことがあったんですよ。でそれをやらせていただいてて、でやっぱりその皆さん、その何ですかね、意思が強いというか、もう遠い方だったら北海道からもいらっしゃいますし、本当に何時間もかけて治療の勉強だったりとか経営の勉強を学びに来るっていう方ばかりで、本当に一緒にいてても楽しいんですよね。もうね、昔働いた整骨院とかってね、そのとか病院とかっていうのも、もう定時になって早上がれ、早帰りたいな、早帰りたいなみたいな感じなんですよね。で患者さんなんかパパパパッと早く終わらして、でもう治すとかじゃなくて、もうすぐ帰りたいみたいな、もうそんなことあっていいのかとかって思ってたんですけども、でもまあそういう人たちもやっぱいるわけじゃないですかね、多数はね。だからそういった人たちじゃなくて、もうみんな必死に患者さん治したいし、終わってからも練習しましょうみたいな、そういう意識の高い人たちが集まってるようなところに講師としてやらせていただいてて、まあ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 居心地がすごいいいわけですよね。そうです、だって勉強したいっていう人が僕らの話したら、うお、そうなんですか、じゃあそれやらせてもらいますみたいな感じでめっちゃ喜んでくれるんですよ。最高じゃないですか。でもそれやめるんです。でなんでやめるのかって言ったら、まあ、成長したいっていう欲です。はい、と今、おかげさまで整体院の方も2週間ぐらい患者さん待っていただいてますし、あとはその YouTube 上でアトピーのサポートっていうのやらせてもらってて、正直忙しいです。はい、忙しいです。ありがとうございます。そう、ありがたいことなんですけどね。でも忙しいながらに、やっぱりそういう何ですかね、自分の治療院、自分がやりたいことのためにもっと時間割くべきなのかなって考えました。ね、こうやってね、地域の先生とか意識の高い先生に技術セミナーとかね、お伝えするっていうのは、その方々の地域の先生、患者さんを助けるっていう意味ではめちゃくちゃいいと思うんですけど、でも自分に対してですね、治療してくださいって言ってくださる方が近くにいるのに、その人たちの時間を抑えてまで他のことやるのもどうなのかなって思ってたし、逆にそれだけの人が必要としてくださるってことは、もっと僕成長せなあかんなって思ったんですね。うん、嬉しいことじゃないですか。こんなに必要とされることってなかったから、正直めちゃくちゃ嬉しいです。こんなにお仕事もいただけてるんでね。そう、だからもっと自分の治療院をもっともっとこう大きくするというか、はい、広げていくために、このスタッフを、そうですね、まあ、この講師スタッフっていう形でお力をやらせてもらっているのが、今月でもやめますというところです。はい、というところですね。はい、ね、やっぱりですね、自分自身の成長が必要になると思いますし、もっともっと大きくするっていうことが、僕にとって
僕の挑戦であり、かつ世間の方がそれを見てどう思うかであると思うんですね。まあ、そんな中でこうやってこういうねチャンスをいただけるっていうのはありがたいことじゃないですか。治療を受けさせてくださいって言ってくださるってありがたいことじゃないですか。だからそれをね、自分の限界っていうのを決めずにしっかりやっていくために、この講師の仕事のお時間を、自分の治療院の時間に回して、でもっとたくさんの人に喜んでもらえるようにやっていきたいと思います。僕はもう根本治療を伝えるのが僕の仕事だと思ってます。表面的な、対症療法ではなくて、根本的に治すっていう方法で腰痛であり、そしてアトピーであり、こういったものを解決する、それが僕のミッションです。それをやることによってですよ、ね、本当も治療院巡りとかもしなくていいし、そのね、薬地獄からも抜けられるんですよ。そうなってほしい。だからこそそれを伝えるために根本的な方法をして、根本的に体を治すっていうことをやっていただければと思います。はい、まあ、そういうことでですね、まあ、だから今後もスタッフとかも入れていきたいと思っているので、もしねスタッフとかに興味あるんだったらまたご連絡いただければなと思います。はい、というところですね、本日はですね、もうやめちゃうよっていうお話をさせていただきました。本日の内容ですね、まあ面白かったらいいねボタンと、あとチャンネル登録よろしくお願いします。では、本日はですね、京都の経済センターっていうところからお送りしました。それでは。